皆さんこんにちは。大家好。今日は中国語の在について一緒に見ましょうね。在は何々しているという意味があります。正と似ていますね。那看一下，表示现在或某个时点时段之内动作的进行。どういう意味でしょう。現在まだある時点ある時間帯の中でこのある動作の進むことを表します。ここに赤いで加工されてるっていうのは、の意味は、動作で進行動作の進むということを強調するためですね。でこの動作要するに何々の時ある時期で私は例えば今教えてます教えているこの教えることが進んでます。今現在発生してます。このことを強調するために在を使ってます。那在は可以与总还一直等副词连用。在は总いつもよく还また一直ずっとなどの副詞と一緒に使うことが可能です。那形がというとこうなってますね。一直总还あってもなくても構わないです。で在プラス動作を表す動詞ですね。こういうようです。じゃあ具体的な例を一緒に見ましょうか。1番你在想什么。あなたは何を考えてますか。想考える、ここで考えるの意味です。你在想什么。要するに今現在何を考えてます。考えるということを進んでます。何をずっと考えてますか。もう一つの例で、夏休み、彼がずっと頑張って中国語を勉強してます。この文だったらどういうふうに言いますか。中国語でこの夏休み、这个暑假夏休みね。他都在努力学习汉语。他努力学汉语。努力頑張って中国語を勉強します。那このことをずっと知っている、ずっと知っています。だったら在、すべて、都というのはこの夏休みの毎日のことをの全てを表します。他都在努力学习汉语。じゃあもう一つ最後の例で、朝8時から今まで、彼が忙しくて、彼が医者さんですよ、忙しくてずっと手術を知っています。この間8時から今までは从何々到何々、从早上八点到现在、朝の8時から現在今まで、他一直在做手术、一直ずっと、この時間帯の中でずっと手術をやってます。做手术、他做手术、彼が手術をやります、します、手術をします。那在手术、この動作の進歩の進むことを強調するために、他一直手術をしています。はい、以上は在の内容です。您听懂了吗？